鉄鎮工房へ、ようこそおいでくださいました。今回は、20年くらい前に100円ショップで購入した、初期型の発電ライト。防災用品として下駄箱に忍ばせておいたものです。青色 LED が世に出回る前なので、白熱電球が使われています。自家発電なので、いざ必要になった時の電池切れ、というトラブルがないのが良いところですが、にぎにぎすることで乳酸が溜まり、手を止めるとあっという間に暗くなってしまいます。そんなわけで、もう少し使い勝手が良くならないか、改善を試みます。中に入っているのは、豆電球。2.0V、0.06A。この電球に何ボルトかけているのか調べてみます。発電機は、こういうなので、AC12V レンジ。おおすごい、4ボルトかかっています。ということは、白色 LED が点灯するじゃないですか？この電球、昔の懐中電灯にたくさん使われていましたが、予備が結構あるので、1個潰して LED を仕込んでみます。このままじゃ使えないので、ガラスを割って、端子を剥き出しにします。端子が剥き出しになりました。剥き出した端子に、これをくっつけます。2.54mm ピッチコネクタ。2個繋がった状態で切断します。こんな風にハンダ付けします。はい、くっつきました。このままだとグラグラするので、グルーガンを使って固めちゃいます。できました。これで、ぼっきりいくことはないでしょう。ここにはめ込む LED ライトは、これ。3万ミリカンデラの、白色 LED。3万ミリって？素直に30カンデラって書けばいいのにね。よく、鉛蓄電池とかに同じような表示がありますよね。驚異の2万ミリアンペアとか？ただの20アンペアじゃないかって。さあ、ちゃんと点灯するかな？おお、明るい明るい。問題は、にぎにぎを止めてからの点灯時間。微妙。豆電球は約、2秒。もう一度、LED。約、3秒。両方同時に近く。やはり、約1秒程度の違い。ちょっと、面白くない。手が疲れて、にぎにぎを止めた時、乳酸が少し回復する程度、そう、10秒以上の時間が欲しい。そうだ、電解コンデンサに電気を蓄えて、手を止めた時に供給できればいいじゃないか。コンデンサに電気を貯めるには、直流電源が必要。にぎにぎ発電機は、交流なので、整流回路を組み込んで、直流にする必要がありますね。これが整流回路です。赤丸のコンデンサは、電圧の変動を平滑化するためのものですが、ここに大きめのコンデンサを取り付ければ、バックアップになり、にぎにぎを止めてもしばらく点灯するかもしれません。早速、回路を組んでみましょう。これは、ブレッドボード、という名称で、電子回路の実験や試作を行うための道具です。電気が苦手な方でも、これを持っているだけで、専門家になった気分を味わえ、電気が得意になったと勘違いさせてくれる優れものです。これ、ダイオード、随分前に、大人買いしてしまいました。足が長いので、くの字に曲げて使います。図面の通り、じゃんじゃん配線。
ここからリード線を出して、コンデンサを交換できるようにします。コンデンサから放電された電流で、LED が壊れないように、100オームの抵抗を挟みます。最大 4V なので、LED には 40mA 流れる計算。さあ、点灯テストしてみましょう。いくよ。あやや、静電容量が小さすぎて、一瞬で力尽きました。このコンデンサのサイズは？耐圧は 10V、容量は？嘘やん、47メガファラット。大文字の M は、メガだけど、このサイズで、メガはありえない。多分怪しいメーカーで、マイクロの頭文字を、大文字で表記したんだと思います。多分、47マイクロファラット。では、もうちょっと大きいサイズに交換します。容量10倍の、470マイクロファラット、帯電圧は 25V です。発電電圧が 4V しかないので、耐圧が 25V だと、単純計算で、容量の 16% しか電荷を蓄えることができないので、あまり期待はできませんが、やってみます。いくよ。さっきよりは長く点灯したようですが、まだ足りないですね。次はこれ、さらに 4.7 倍の2200マイクロファラット、耐圧は 16V、容量の 25% を蓄えられます。さあ行くよ。だいぶ長持ちしましたが、満足できないですね。もうちょっと、容量が大きくて、帯電圧が低いコンデンサが必要です。見つけました。容量さらに21倍、最初にテストしたコンデンサの1000倍です。帯電圧は 5.5V と低く、最大容量の 72% まで蓄電できます。これは、大いに期待できそうです。いきます。いいぞいいぞ。結構長く点灯してます。明るさも、まあまあです。こりゃ成功ですね。やっぱり、帯電圧が 5.5V と低く、許容量近くまで充電できるのが良かったみたいです。では、このコンデンサを採用して、回路を発電機の中に組み込んでみます。意外とスペースがありますね。コンデンサの位置は、この辺かな？髪の毛みたいなコイル、一旦外します。ダイオードの足を絡めてブリッジを作り、ハンダ付け。抵抗も、コンデンサに直接くっつけちゃいます。ダイオードの余分な足をちょん切って配置。コイルをダイオードにハンダ付けしちゃいます。各パーツの位置が大体決まったので配線していきます。発電機のパーツと干渉しないように、位置合わせ、もうちょっと細い導線を使えばよかったかな。最後に、配線が動かないように、グルーガンを使って固定します。最終組み立て。完成しました。点灯確認してみましょう。ちょっと部屋が明るいので、やや暗い感じがしますが、真っ暗な状態では、十分文字が読める明るさを保っています。
手に溜まった乳酸も、徐々に回復中。LED を赤に変えれば、緊急灯としても使用できますね。まだついてます。飽きちゃったかな？最後までご視聴、ありがとうございました。鉄鎮工房へ、また来てね。